車がこんなに入ってたよ。この車で何して遊ぶ？じゃあ、この車にぎゅうぎゅうに入れてみよう。ゴミ収集車はここ。パトカー入ります。幼稚園バス乗ります。消防車も行きます。救急車。お次は町のバス。緑のゴミ収集車くんに警察のワゴン車。高速道路で働く車だよ。最後に黒いパトカー。だんだんお腹いっぱいになってきたよ。まだまだ入りそうだな。ピカチュウ、これ乗せてもいいの？ピカピカ。わーい、じゃあこれも大好きよ。ぎゅうぎゅうに乗せちゃおう。救急車、ゴミ収集車、スポーツカー、消防車、幼稚園バス、道路パトロールカー、普通のパトカー、郵便車、サファリバス、レーシングカーが2台、山岳オフロード車。もう満腹です。ピカピカ。まだ車あるの？持ってきて。ピカチュウ。うわー、すごい。これ全部乗るかな？じゃ、行くよ。電車はここ。そしてこれは船だね。他にはどこに乗せれるかな？バイクはここ。ヘリコプターさんはこことこことここ。ピカピカ。まだ前の方が乗せれるね。じゃあパトカーはここ。消防車くんもここで、飛行機くんをここの先頭に乗せよう。うわー、結構いっぱい乗ったね。もうさすがに乗らないよね。ピカチュウ、ピカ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 チュウ。ピカチュウまだ乗せるの？ピカチュウ、どこかな？乗れる場所あるかな？じゃあパトカーくんは上、電車くんもじゃあここに乗せよう。ここだね。ヘリコプターくん、またまたパトカーくん。お、意外と乗れるね。ここに置いて、最後の1台救急車くんをここに置いて、ぎゅうぎゅうバスの完成。お父さんの上に車を振らせてくれ。くれよ。お父さん、大好きな車に乗れて幸せだ。全部で何台やったか数えてみよう。全部で43個もありました。救急車に色を塗ろう。じゃあ、俺様から塗るぞ。救急車の色はピンクピンク。塗り塗り、塗り塗り、塗り塗り。いい感じに塗れたぞ。バイキンマン、全然違うよ。救急車の色は、じゃーん、白だよ。体を白く塗るよ。塗り塗り、塗り塗り、塗り塗り。タイヤの色は黒。塗るよ。塗り塗り、塗り塗り。できた。次の働く車、これは何色かな？俺様、わかったぞ。この車は黄色で塗ってみよう。塗り塗り、塗り塗り、塗り塗り。じゃーん、黄色のバスだ。バイキンマン、これはバスじゃないよ。僕に任せて。塗り塗り、塗り塗り、塗り塗り、塗り塗り。できた。これは郵便車だよ。わー、ほんとだ。
塗ってみないとわからなかったな。これはゴミ収集車だね。ゴミか。じゃあ顔を茶色にするぞ。えい。わあ、バイキンマン汚い色。ゴミ収集車は白じゃない？えい。お、なんか清潔になったぞ。最後の仕上げによし、ゴミ収集車の色がきれいに塗れたよ。わあ、ショベルカーだ。好きな色に塗っちゃおうっと。僕は水色。じゃあ俺様はこっち側を塗るぞ。塗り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 、できた。水色と黄色でショベルカーが塗れたね。お、次は幼稚園バスか。幼稚園バスはこの色がいいよね。一発で塗るよ。お、いい感じ。次はブルドーザーだ。よーし、この色で塗るぞ。いっせーので、わあ、綺麗に塗れたね。あ、これはトーマスだ。トーマスは何色があったっけ？バイキンマン、思い出してみて。黒、水色、それと赤もあったよな。あ、黄色もあったよ。じゃあこの4色でトーマスを塗ってみるよ。いっせーので、うわ、やった！正解。黒に赤、水色に黄色。トーマスの色はこれだね。これはダンプカーだな。よし、俺様黄緑、僕は黄色。塗るよ。せーの、塗れたね。最後はミキサー車だ。じゃ、僕はこっち側を黄色で塗るよ。俺様は赤にするぞ。いくよ。いっせーので、わあ、綺麗に塗れたね。危ない。どいて。ガシャン。どうしよう。交通事故発生。今日も街は平和かな。大変だ。交通事故だ。皆さん大丈夫ですか？生きてますか？アンパンマン警察。俺様は大丈夫だけど、車が。私も大丈夫だけど、車が。お気に入りの車、なんとかしてください。みんなの車を助けよう。ちょっと待っててくださいね。いいもの持ってきます。じゃじゃじゃーん。スーパーキャリーカー。この働く車がいればもう大丈夫。早速開けるよ。じゃじゃーん。よーし、これに乗り換えてみんなの車を助けに行くぞー。どうしましょう。車が完全に動かなくなっちゃったわ。俺様のピカチュウ。私のもみんなお待たせ。アンパンマンスーパーキャリーカーだよ。なんだそれは。いいから俺様の車を助けてくれよ。もちろん。じゃあまずはここを開けて2階を下ろします。じゃあバイキンマンのゴミ収集車を運びます。さあ上に乗せるよ。おー、すげえ、ありがとう。ペカペカ。今度はピカチュウの救急車くんね。救急車くんも上に乗せるよ。2台とも乗せたら坂をぐぐーっと上げるよ。私の車も運んでください。コキンちゃんの事故車は下へ入れます。私のも。
最後にここをロックして、よーし、みんなの車を乗せれったよー。じゃあ修理に出してくるね。キャリーカーってかっこいいなー。よーし、じゃあ歩いて帰ろうか。ポッポー、ガタンゴトンガタンゴトン。あ、トーマスだー。今度は電車だ。ポッポー、ガタンゴトンガタンゴトン。アンパンマンとダダンダンの列車だ。ポッポー、なんだとルンだとドキンちゃんとコキンちゃんの電車だ。シュシュポポシュシュポポ。SL マンにかわいい機関車っていつになったら通れるのよ。どうかしましたか？アンパンマン、線路が通れなくって困ってるんです。なんだ、それなら僕に任せて。電車が通るときに必要なものなんだ。作っていってみよう。シールを剥がしてペタ、剥がしてペタ、印もペタリ、剥がしてペタリ、×印もペタ、もう一個ペタ、黄色のシールを1、2の3、反対側もペタペタペタ。そしてこれをこことここに刺して踏切の完成だ。さあ、これで電車が来ても大丈夫だよ。カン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 、踏切が閉まったよ。ガタンゴトンガタンゴトンガタンゴトンポッポー、ガタンゴトンガタンゴトン、シシポポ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 。パカッ、電車が通って踏切が開いたよ。はーい、コキンちゃん渡りまーす。てててててて、俺様もテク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 、ペカペカペカチュー、あたしもててててて。踏切って便利だね。テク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 。あ、ドキンちゃん何してんの？食パンマン様に手紙を書いたんだけど、ポストがどこを探してもないのよね。そんな時は僕にお任せ。ドキンちゃん、ちょっと僕の仲間を呼ぶよ。仲間？じゃじゃーん、これはね、パパ、新しい働く車出てこーい。郵便車、荷物を届けてくれるんだよ。このお手紙を食パンマン様のところまでお願いしまーす。じゃあ私もこのパンを配達してもらおうっと。俺様はヘリコプターのおもちゃをお願いします。ペカペカチュー、私はピザをお願いするわ。わかりました。じゃあ配達に行ってきます。コンコン、はーい。誰じゃ？メロンパンナちゃんからパンのお届け物です。おー、メロンパンナちゃんからか。郵便車くん、ありがとう。じゃ、また、キーパタン。コンコン、はーい。クリームパンダちゃん、お届け物です。わあ、なんだろう。コキンちゃんからピザの配達です。わあ、美味しそうなピザ。郵便車くん、ありがとう。キーパタン。コンコン、はーい、モグ。バイキンマンからヘリコプターのおもちゃの配達です。モグ、それは嬉しい。郵便車くん、ありがとう。キーパタン。コンコン、ペカペ。双子のお兄ちゃんからクマの人形の配達です。ペカペカ。キーパタン。コンコン、はーい。ドキンちゃんからラブレターです。わあ、ドキンちゃんからありがとう、郵便車さん。じゃ、また返事を書いたら、その時はよろしくお願いします。はーい、いつでも配達します。では、また、キーパタン。今日の配達も終わりだ。ブーン。イェイ、今日は、カー
キャリアと踏切、郵便車。これで街のみんなを助けたよ。最後まで見てくれてありがとう。じゃ、また次の動画でね。バイバーイ。